右の方の。あ、トレーナーさん、今神経衰弱をしていたんです。ここまで順調に進んでて、このまま行けば全てのトラップを。あれ、あ、どこに何があったのか忘れちゃった。いえ、気にしないでください。やり直すだけなので。よし、今度こそ。え、ええ、そうですけど。楽しいですよ、一人神経衰弱。ミスの回数に制限をつけているので、程よい緊張感も持てますし。勝負ですか？それは、あ、すみません、ちょっと戸惑ってしまったというか。わかりました、とりあえずやってみましょうか。よろしくお願いします。あ、ここじゃなかった。はい、トレーナーさんの番です。あ、え、そこも、いや、あ、そこまで。あ、狙っていたカードを次々と。ゲームの終盤、記憶したカードを誰にも邪魔されず一気にめくっていくのが気持ちいいのに。はい、あ、でも気にしないでください。トレーナーさんの誘いに乗ったのは私ですから。トレーナーさん、どうかなさったんですか？次のカード並べちゃいますよ。ええ、次は絶対に邪魔させませんから。秒更新。走るのだったら何も問題ないのに。あ、いえ、トレーニングには何も問題なくて。実は今度の週末、ファンの方との交流イベントがあるんです。でも私はこれまで走ることばかりに躍起だったというか、あんまりそういうのに慣れていなくて。前もファンの方に話しかけられた時、返事に悩むあまり無意識にその場でくるくる回ってしまっていたみたいで、後に雑誌で私に声をかけると左旋回を始める謎のイベントとして紹介されました。そういうこともあって、交流イベントと聞くとちょっと憂鬱なんです。また何かやらかさないといいけれど。確かにそうなのかもしれませんが、でもだからといって適当に済ませるなんてしたくないですし、とはいえうまくできる気もしないし。え、練習ですか？トレーナーさんと。ああ、思ったよりも難易度の高い内容ですね。素敵な走りというのは素直に受け止めて、これまで以上というのはつまり今までも憧れてくれていたということで。ありがとうございます。あの、以上です。フォローはいいです。今さら会話の練習しても焼け石に水ですよね。やっぱり占いの話ができる福来たるや、どんな話も乗れる大気のようにおしゃべりで盛り上げるのはあまり私には向いていないようです。
とはいえ、せめてもう少し明るい気持ちで交流できたらと思うのですが。ご褒美？なんだかレースとは違う緊張感ですね。不安も正直残ってはいますが、でも前向きに頑張ってきます。はい、行ってきます。ご褒美楽しみにしていますね。鈴鹿さん、いつも応援してます。最近の走りを見てると完成してきたって感じですよね。ありがとうございます。それから、細かいところまで見ていただいて光栄です。それから、ロイヤルハニーキャラットタルトの最後尾はこちらです。最低でも140分待ちとなります。4時間そんなにも並ぶ羽目になったんですか。あ、そっか、タルトって焼いてから冷ます工程もあるから、きっとそれで時間がかかって。すみませんでした。突然ご褒美と言われても浮かばず、クラスで話題になってたものを頼んだばかりに。でもおかげさまでイベントの方はとてもうまくいきました。気の利いた応対ができたというわけではないんですが、なんというか、はい、そうですね、少なくとも今までよりはずっと。前まではどうやって振る舞おうとか、失敗したらどうしようとか、いろいろ考えてしまっていたんですけど、ご褒美を用意してもらったおかげで、そこに向かって頑張ればいいってシンプルに考えられたというか、レースみたいに目指すはゴールのみ、そういう気持ちで挑むことができました。どんな味なのか楽しみです。